三角フラスコに石灰石を入れ、コック付きロードとガラス管のついたゴム栓をします。集気瓶は口を上にしておき、蓋と一緒にゴム管でつないだガラス管の近くに置いておきます。コック付きロートのコックが閉まっていることを確認し、塩酸を入れます。コック付きロートのコックを開きます。しばらくしてからガラス管を集気瓶の中に入れます。数分後、ガラス管を抜いて集気瓶に蓋をします。炭酸水素ナトリウムを試験管に入れ、ガラス管を通したゴム栓で蓋をします。試験管の口を底よりやや低くし、スタンドに固定します。ガラス管のついたゴム管を取り付けます。水槽に水を入れ、集気瓶と蓋を沈めておき、試験管につないだガラス管の端も水槽に入れておきます。試験管の底をガスバーナーで加熱し、水槽のガラス管から泡が出て、しばらくしてから集気瓶に二酸化炭素を集め、二酸化炭素でいっぱいになったら蓋をして取り出します。水槽からガラス管を抜いてからガスバーナーの火を消します。加熱した試験管が冷めてから、試験管の口に溜まった液体に塩化コバルト紙をつけて様子を観察します。
加熱した後の炭酸水素ナトリウムを水に溶かし、フェノールフタレイン溶液を入れて様子を観察します。